僕も何年も着てたんですけども、ヴィンテージカシミヤのダッフルコート、少し子供っぽく見えがちだっていう可能性があるので、間違いなく僕の場合は黒の一押しなんですよ。ダッフルコートっていうのは僕はスーツと合わせるのにも実はいいと思っていて、これって僕すごい大事だと思ってて、カシミヤのダッフルコート持ってるし、カシミヤグアナコとか持ってますけども、それはそれで。いつもご視聴ありがとうございます。新藤です。知ってるっちゅうんで、初めて見た人知らないですね。冬場ですね、こういうアイテムってどう着るのとかっていうようなことを思ってるアイテムってあると思うんですよ。コーディネートとか考えた時に意外と幅広く着れるというか、着こなしのアクセントにもなるし、いろいろなバリエーションで着れるし、印象も変えて見れるっていうようなアイテムっていうのがあって、着方によったらちょっと子供っぽくなるような気もするんですけれども、選択を間違えなければすごく雰囲気を醸し出すのにいいウェアってあると思ってるんですね。そのウェアが何なんかっていうようなことをいろいろ考えてたんですけれども、多分想像してないと思うんですけど、ダッフルコートって僕も何年も着てたんですけども、今年自分ところで展開を始めて、ヴィンテージカシミヤのダッフルコート1回目販売してもうちょっとだけ追加したんですけども、実は僕が着てみたらすごく良くて、実際に買ってくださった方もたくさんいらっしゃったんですけど、ダッフルコートっていうのを大人の人はより着たらいいなと思ってて、ちょっと甘めの色を選ぶよりも僕は例えば黒とかそういう色を選んだ方がいいと思ってるんですね。なんでかっていうと、ちょっと甘めの色になると少し子供っぽく見えがちだっていう可能性があるので、それであれば、じゃあ例えばネイビーとか薄いグレーとかってすごいシャレっていいとは思うんですよ。キャメルとかもいいと思うんですけども、間違いなく大人っぽく見える色って言われたら、まあ僕の場合は黒の一押しなんですよ。もしそれを例えばネイビーにしたら、もしかしたら少し学生っぽく見えてしまう可能性もある。で、あんまり変に若作りしすぎるような見せ方するっていうのは、僕は大人の洋服の着方としてはいいとは思ってなくて、なんでいいと思ってないかって言ったら、せっかくの自分の良さをわざわざ若見せするっていうことよりは、自分が一番よく見える方法を考えるっていうことがいいと思ってて、その中にフードみたいなディテールが入ってるダッフルコートを着ることで少し若々しさを足すようなことができるし、トグルとか特徴的なディテールがあるから人にある程度印象付けやすいけれども、トラッドなアイテムで、中に着るアイテムもカジュアルウェアから、例えばスーツの上に着たらこうなりますよっていう、こういう例の写真ここありますけれども、全然雰囲気変わると思うんですよね。何が変わるんやって言われたら、ダッフルコート着ることによって少しと甘さとか軽さとかカジュアルな感じっていうのが足される。でもあくまでも黒っていう締まった色で、これカシミヤのやつなんで上質な素材の雰囲気が出るので、変な見え方せえへんというか、子供っぽく見えへんような気がするんですね。なので、意外とダッフルコートっていうのは僕はスーツと合わせるのにも実はいいと思っていて、じゃあこれ以外にどういう風にするねんって言ったら、例えば色を絞って、ここ出てきますけれども、黒いカシミヤのニットインナーに着てるこの写真と合わせて見ていただいたら、ダッフルコートやのに甘見えしないですごくシャープで少しクールな感じに見えるんじゃないかなとかっていうようなことを僕はまた思ったりするわけです。実際に自分がコーディネートしてて、黒であることによってよりちょっと違うドレスっぽい見せ方をすることもできると思ってますし、じゃあ中に着るインナーが少し明るくなったとしてもまた違う見せ方ができると思ってるし、ダッフルコートの使い方っていうのは今まで多分ずっと見られてた、もともと軍服とか漁師が着る洋服の方から始まってるから、カジュアルっていうのは当然なんですけれども、黒っていう引き締まる色にして、カシミヤっていう洗練された素材にして、もともとは防寒のちょっとアウトドア的というか実用的なウェアを洗練させることによって、スーツだったり他のアイテムとの相性を広げて、本来あったカジュアルの特徴っていうのをドレスの要素であるちょっとエレガントに見えるとかっていうことと組み合わせてやることによって、スーツと着たとしても絶対相性が悪くない。でもちろん元々のただの防寒であるカジュアルっぽく着れるっていうところは
は当然できるから、じゃあその時にどうするんかって言ったら、あんまりファンシーな雰囲気にするというよりは色を絞って少しクールな見え方するようにすると、ダッフルコートの見せ方っていうのもどんどん変わってくるよっていうのがダッフルコートなんですよね。ダッフルコートっていうのはこういう着方ができますよっていうところで、まあ今これ例挙げたんですけれども、他ですね、まあどういうもんがあるんかってなると、ダッフルコートは例えばジャケットコーデと着てもいい。でもこれを着る時には、僕前から言ってるように色をできるだけ絞ってくださいよっていうことで、基本的には3色以内の着こなしを僕は推奨してます。ですから例えば僕が今日着てるのがですね、グレンチェックですね、ベージュライトグレーブラウンのグレンチェックのジャケットに、来年やるフィンジャックの新しいツイードのジャケットなんですけど、これインナーグレーで、ペンがグレーで入ってるからグレーのジャケット合わせて、でそこにこうアクセントとしてこの黒いシャツがあって、で今日この下デニムスラックス履いてるんですけど、この上にダッフルコート着てやることで、まあ黒っていう締まる色とベージュっていう少し膨張色だけれども優しく甘く見えるものを組み合わせてやる。そうすることによって硬すぎもしないし、強すぎもしないし、柔らかすぎも甘すぎもしないっていうようなバランスのコーディネートになると思うんですね。まあジャケット自体は少し甘く見える可能性がある。ニット自体は薄いグレーなので落ち着いて柔らかい印象に見える。これ着てるホットカノコのフルオーバーのシャツなんですけど、これ僕ニットの中に着てるんですけども、これ飲み屋のやつなんですけど、このコットンカノコのこういうのを着てやることによって、黒っていう色でベージュだったりグレーっていうその膨張の感じをグッと引き締めてやる。でその上にダッフルコートみたいなものをバッと羽織ってやると、ダッフルの甘さみたいなことと、あとカシミヤの柔らかい質感とシャープに見せるっていう黒の色の特性みたいなことが合わされることによって、甘すぎず強すぎずっていう大人の良さっていうのが表現できるような、別に僕ファッションしてなんか表現とかっていうような、その大それたこととかなこと思ってないんですけども、そうすることによってコーナー取り混ぜてコーディネートすることによって、ちゃんとニュートラルなポジショニングの見え方を作ることができるっていうのが、まあ僕の今日のコーディネート。だこの上にダッフル着てるんですけども、じゃあそのニュートラルなコーディネートに役立つのはダッフルコートっていうのは、甘さも硬さもあるっていうので、僕はその甘さも硬さもカジュアルさもエレガントな要素もいろんな要素が混ざってるのが、なんかカシミヤのダッフルっていうことのような気がするんですよ。だからこういうカジュアルのコーディネートから、例えば結構きっちりした通常のスーツの上にこうやってダッフルコートを着るっていうコーディネートをしたとしても、絶対にコーディネートとしては加担しないであろうというふうに僕は思うので、ダッフルコートの万能度をですね高めるためにですね、黒とか例えばウールカシミヤとかカシミヤとかエレガントな素材、本来ならドレスのコートに使われるようなものをあえてカジュアルのダッフルコートに乗せてやることによって、ダッフルの良さを引き出しながらお仕事の時にも使えるようなスーツの上にも着れるっていう、コーディネートの幅が広がる、着回しが広がるっていうアイテムの僕一つだと思うんですね。ダッフルコートのデザインだったり云々だったりっていうことを考えた時に手を出しにくいっていう方も結構いらっしゃると思います。でもいろいろ考えていってコーディネートを組み立てした時に、これを着ることでじゃあ上質な感じを演出できたり、カジュアルな雰囲気を出せたり、エレガントな雰囲気だったりっていうことが組み合わさっていくと、ファッション自体に少し僕は深みが出ると思いますし、そういったアイテムっていうのはいろいろなところに出てくると思います。例えばピーコートなんかもそうなんですけれども、今季僕ら売っててもう売り切れちゃったんかな、ですけどもカシミヤのピーコートなんかもその上に着ることによってダッフルコートと同じような効果がありますし、もう少しシャープなイメージを演出できるし、例えば着丈が短いことでピーコートのカシミヤっていうのは軽快な雰囲気を出せたり、だからそのアイテムアイテムよく似てるアイテムだけれども、素材が変わったりバランスが変わったりすることで使い方は一緒だけれども着てる時の印象が変わる。これって僕すごい大事だと思ってて、カシミヤのダッフルコート持ってるし、カシミヤグアナコとか持ってますけども、それはそれで適材適所っていうところにチェスターはどこで着るとか、バルカラーはどこで着るとか、雰囲気を変える。だから同じようなコーディネートだけれども、同じようなアイテムだけれどもデザインが違うことによって、一つのコーディネートに組み合わせてあげること、例えばこの上にバルカラー着たら変わるし、この上にチェスター着たら変わるし、この上にダッフル着たら変わるしっていうような、その微妙な違いっていうのを試しながらやると着こなしの幅って広がるし、アウター変えるだけでも色のトーンは一緒やから
変えてもコーディネートはそんなに変えなくていいとかっていうのも着こなしの幅を広げる僕は秘訣だと思ってるんですよ。まあ、男の人のワードローブはよく似たものが増えていくっていうようなことを昔から言われるんですけれども、それは一理あって、スタイルを形作るのがそういったアイテムだったりそういった色だったり似たようなものになるっていうことなので、男のワードローブは似てくる、同じようなものを買ってるっていうようなことが起こり得るというようなところなんです。なのでコーディネートを自分で発展的に組み立てていくんであれば、特にこれであるっていうことだけにこだわりすぎる必要はないとは思うんですけれども、ある一定の基準に基づいて買われる方が最終的には自分のおしゃれも楽しくなるし、着回しも効くし、人からおしゃれって言われるようなおしゃれに見えることが目標でない方もたくさんいらっしゃると思ってるんで、ちゃんと見えて綺麗に見えて品があって見えるっていうことが目標の方もいらっしゃると思うので、そういったコーディネートにはつながると思うので、そういったもの選びをしたらどうなのかなと思って YouTube やってます。でその YouTube のコンセプト自体はマスタープランのオフィシャルストアっていう私がやっているオンラインストアの方で、さっき言ってたようなダッフルコートのカシミヤとかってうちやってるんですけれども取り扱ってますし、2022年はですね私どもにとっても非常に変わり目でですね、マスタープランオフィシャルストアのショールーミングサービスっていうのを始める予定です。具体的な日程はまだ決まっていませんけれども、場所自体は確保しておりますので、そちらの方で手に取って見ていただける機会を作ろうと思っておりますので、ぜひですねオンラインストアの方も見ていただいて、そのスタイルの広がりっていうのを想像しながら来る YouTube を見ていただければですね嬉しいなと思います。今日も皆さんありがとうございました。登録と高評価をよろしくお願いします。次の動画もまたやろうと思っておりますので、ぜひ見ていただければと思います。ありがとうございました。